田村さん、はじめまして、吉谷と言います。はい、ゆっこさんからですね、ちょっとご紹介いただきまして、動画の方をちょっと撮らせて、いきなり送られてきてびっくりしてるかもしれないですけど、ちょっと動画の方を撮らせていただきたいなと思います。で、まあ、いろいろと、まあ、ゆっこさんの方からお聞きしたんですけど、まず、まあ、いろんな今悩みがあるということで、まずその続けるコツ、はい、今その田村さんがサイト運営していて、まあ、あのドメインを取ってで30サイトぐらい作って今2万の利益が上がってるっていう、まあ、多分まあ田村さん的にはあのもっと利益を上げたいと思ってると思うんですね。だけど僕の視点から言うと、まあ、ゆっこさんからも言ってるかもしれないですけど、まあ、2万上がってるっていうのはすごいです。であとちゃんとドメインも取ってちゃんとやってるっていうのはすごいかなと。あとはこれを、まあ、自分で継続してやるのか、あとは外注化していくやっていくのか、もしくはこの結果を情報発信して、もっと稼いでいくのか。例えば自分がそのドメインを取ってサイト、例えばですよ、うん、自分がドメインを取ってサイトをやってる、でこの経験知識があるわけですよね。2万上がってる。じゃあこの2万上がってる、2万円お小遣い稼げる、お小遣いというかね、収益化できる知識経験があるわけじゃないですか。じゃあこれを3000円で売ったらどうですかと。じゃあ3000円で、じゃあ100人売ったらいくらですか。30万ですよね。この自分の知識経験をコンテンツ化して3000円で売ったら2万円稼げるわけじゃないですか。じゃあそれ3000円で売ったとしたらどうですかね。それか本屋と一緒で、その、うん、1400円とかでもいいですよ、はい、本屋に行っても、まあブログのアフィリエイトとかのやつで1400円とか1900円とかで売ってると思うんですけど、まあ本買うより、僕のやつ見てもらった方が、まあ動画でちゃんと分かりやすく解説してるよみたいな感じで、うん、っていうのをもうできるんですね。やろうと思えば2万円のそのアフリ報酬の結果だけでも、売ることは可能です。で僕はその、情報コンテンツですね、情報コンテンツ、まあ、情報商材、情報コンテンツを、どうやって販売していくのか、集客してどうやって販売していくのかっていうのはドリームアカデミアで教えてます、はい。まあ、他にもいっぱいいろいろノウハウは入ってるんですけど、まあ、基本的にその自分の知識経験をお金にどう変えればいいのかっていうところを教えてますね、はい。であとは、ドリアカにあって 3N アフリエイト、そうですね、最近あの 3N アフリエイトを販売してたんですけども、まあ、3N アフリエイトとドリアカの違いっていうのは何かっていうと、あの 3N アフリエイトはもともとですね、あのお客さんのご意見からいただきまして、顔も出したくない、声も出したくないで、なんかもできないですかっていうところがあったんで、これはまあじゃあ教材を作ろうっていうことで、まあ、お客さんからそういう要望があったんで教材作りました。お客さんの要望に対して教材を作ったっていう形ですね。うん、なんかまあまあ教材ですね。教材です。だからまあ、分かりやすく言うと参考書の教材というか、まあ、それの動画版の教材です。で、ドリームアカデミアはもう教育ですね。学校なんで。で、そこにいろんなノウハウが入ってるっていうことですね。で、もちろんその 3N アフリエイトの方にも、その 3N アフリエイト、アメブロとインスタと YouTube、この稼ぎ方を教えてるんですけど、そのやり方をここで教えてるんですよ。だけどドリームアカデミアは全部です。全部学校で、まあ、いろんな授業があるじゃないですか。だから学校に例えると、こっちは例えば算数だけみたいな。でもドリームアカデミアは算数も国語も英語も理科も社会も、なんかいっぱい入ってるって感じですね、はい。であとはまあ商品をその売っていくってことですね。こっちはアフリエイトなんで、もちろんこっちも、ドリームアカデミアもアフリエイトできるんですけど、アフリエイトってそもそも利益率がまあいいんですよ。利益率を 100% というか、まあ原価がないからお金は稼げるんですけど、自分で商品作れば、まあアフリエイトってまあ有料の商品だったら、例えば1万円の商品をアフリエイトしたら 50% のアフリ報酬だったら 50% しか入ってこないですよね。売ってる行為は一緒だけれども、売ってる行為は一緒だけども、まあ、そのアフリ報酬の設定次第では、まあ、50% しか入ってこなかったりとか、あとは無料のやつでも結局リスト、お客さんの顧客リストをただ流してるだけなんで、自分で集客して無料のものを紹介して、その顧客リストをそっちに流してるだけなんで、流れてるわけじゃないですか。
だったら自分のデジタルコンテンツを買ってもらって自分の顧客リストにして、で自分でこのリピーターを増やすような商品やってたら、まあ、安定するじゃないですか。利益も 100% だし、知識をお金に変えるだけなんで、うん、利益率 100% ですから、まあ、最終的にはこっちの方が絶対儲かるんですよ。でそのやり方を、ドリームアカデミアで教えてます。メインとしては、メインとしては。であとはまあいろんな、まあ、ゆこさんからもちょっと紹介合ってるかもしれないですけど、いろんなノウハウが入ってます。はい、だメインとしてはその知識をお金に変えていくっていうところを、まあ、メインでやってるかなっていう。例えば、じゃあ、英語を学びました。じゃあこのドリームアカデミアで英語を学びました。じゃあこの英語を学んで、この英語を学んだ知識をお金に変えるためにはどうすればいいのかっていうのが入ってます。じゃあこっちで理科を学びました。じゃあ理科で学んだことをお金に変えるためにはどうすればいいのかっていうのが入ってます。はい、まあ、そんな感じですね。はい、あとはいろいろとなんかいただいてるんですけど、あそうそうそう、田村さんあれですよね、熊本にお住まいっていうのをちょっと聞いてるんですけど、まあ僕鹿児島です。今事務所鹿児島で、今ここ鹿児島なんですけど、熊本上じゃないですか。いやもしあのドリームアカデミアで本気でそのインターネットを使って、なんか収益出していきたいっていうことであるならば、近いんで、あのもし入っていただけるんだったら僕直接会いに行って何かアドバイスとかすることも可能なんで、特別特典として、はい、まあ近いんで車で2時間ぐらいですから。僕運転も好きなんで、で僕あの鹿児島の霧島っていう上の方にいるんで近いです。はい、まあ、熊本もまあまあ広いんですけど、まあまあ2時間圏内かなっていうところだと思うんで、まあ結構近くにいるなっていう。まあ結構東京、まあ全国各地に塾生さんいますけど、やっぱ鹿児島付近、まあ九州ですよね、福岡はまあまあいますけど、まあ、鹿児島ほとんどいないですよね。うん、だから逆に熊本ですかみたいな。多分熊本でネットビジネスやってるとかアフリエイトやってる人ってあんま少ないと思うんですよ。周りに田村さんの周りにいます？僕はもう鹿児島来ちゃったんですけど、鹿児島にはまあ僕知り合いいないんで、まあいないです。東京にはめっちゃいますよ。東京の方にはその稼いでる人いっぱいいて、まあ、知り合いいてるんですけど、やっぱその環境的にも周りにちょっといないから不安だったりとか、自分でこうこれからこう続けていくのにその本当に大丈夫かなとか、今、まあ、サイトアフリエイトやってみて、まあ、収益に今は上がったけどこのままやってていいのかなとか、まあ、いろんな不安があると思うんですよ。でも結果は出てるっていうのは事実なんで、あとはそれをどういうふうに広げていくかだけだと思うんですよ。それをどういうふうに広げていくのか、外注化するのか、自分で徹底的にまたやり続けるのか、もしくは、情報コンテンツとして、売っていくのかとか、大体まあそんな感じだと思うんですけど、じゃあそのやっていく過程の中で多分不安が出てくると思うんですよ。不安がもう不安でしかないと思うんですね。これやっててもお金になるのかなっていう不安だと思うんで、じゃあその不安がなければ続けられるじゃないですか。じゃあ不安をなくす環境ってどういう風に作ればいいかっていうと、まあまあドリームアカデミー入っていただければ近いですし、あの僕もあのこの近くにいないんですよね、お客さんが。まあ田んぼしかないんで、だから僕も実際お会いしていろいろとご相談乗れればなと思ってますし、あとそう熊本、僕全国セミナーを今やってるんですけど、ちょうどその全国セミナーやって47都道府県の全国セミナーやってるんですけど、あのちょうどやってた時にですね、熊本の方で地震があって、九州全部回ったんですけど熊本だけ回ってないんですよ。だから熊本でもセミナーはやる予定です。もうちょっと先ですけどね、もうちょっと先、一番最後に熊本は回ろうかなとは思ってるんですけど、今47都道府県やってて今、18都道府県ぐらい回りました。まああと30都道府県ぐらいあるんですけど、はい、ということで、まあ、もしあのドリームアカデミア入っていただけるんであるならば、一応近いのでお会いすることもできますんで、あのそこはまあ僕でよければあのご相談には乗れます。で継続ができないっていうところだったり不安のところは、まあ、僕をまあ信頼していただけるんであるならば、まあ、相談には乗れますんで、あとはまあやるだけかなっていうところです。はい、まあ、本当にあとやれば、すごい結果が出るんじゃないかなと。もうすでに結果出てるんで、何をやったらいいですかというよりかはもうやって結果ちょっと出してるんで、これが他の人とちょっと違うとこかなと思います。はい、
で、僕この前ですね、僕のお客さんで、まあ、このドリアカの塾の講義にも提供していただいてるんですけど、久保さんっていう人がいるんですね。その久保さんは今広島でやってるんですけど、40歳からネットビジネス始めて3年で1億3000万ぐらいですかね、上げて、直近だと1ヶ月で1億ぐらい売り上げ作って、まあ、今その収入上がったやつで家買っちゃいました。だから僕5年前に、まあ、お客さんになったんですけど、この5年でもう大きく人生変わっちゃいましたね。だからあとはまあやるかやらないかなんですけど、ただやる過程の中で不安あると思いますんで、そんな感じでございます。はい、また何か分かんないこととか不安なことがあれば、なんか僕宛にメッセージいただくのか、まあ、ゆっこさんにご相談していただいてもいいんですけれども、いただければ回答はできますんで、あと近いっていうところが、まあ、ポイントかなと。なかなか僕も熊本のお客さんあんまりいてないんで、てかいないのかな。ということで、また何かあればご連絡ください。ありがとうございます。